ナスが焼けね。留学やるんだってよ。カンタ、大きくなったら一緒にキャンプしような。一緒に酒飲もうな。酒はうまいぞ。怒られるよ。パンダどうですか？美味しい。つい。でも焦げてるところが多いですね。高いところ行く。
笑顔じゃん。